はい、ではさつまいもを切っていきます。できたらこうまっすぐしている方が芋けんぴ作りやすいと思うので、ちょっと形のいいものを選んでください。では切ります。ちょっと端っこね、落としていただいて、だいたい8センチぐらいの長さが一番作りやすいかなと思います。ここちょっと半分ぐらいに切ります。はい、そして細くスティック状に切っていきます。グラグラしないように立てます。そしてこちらからまず、わかりますか、私はちょっとカリッとしたけんぴが好きなので、もう5ミリいってないかなというぐらいに細く切ってます。太く切るとこう食感がちょっと違って、細く切るとカリカリになりますので、その厚さはね、お好みで切ってください。硬いので手を怪我しないようにね、慌てないでいいです。ゆっくり切ってください。で、端っこに来たらちょっとこう横に倒しながら切ります。で、これ厚さがね、同じになる方が揚げた時に同じタイミングで揚がるので、なるべくね、厚さと大きさは揃えた方がいいかなと思います。で、こう並べて、ちょうどマッチ棒みたいになるように同じ幅で切っていきます。ものは切ったものからこう水に入れてアクを抜いておきましょう。はい、はい、切れたので全部入れていきますよ。はい、今もきれいな水になりました。このね、さつまいもからでんぷんが出てきますので、でんぷん質が残っているとカリッと揚がりにくいので、水が透明になるまで大体 3,4 回洗ってみてください。はい、ざるにあけました。そしてこのまま揚げるとバチバチ弾きますので、まずポイントは、ここに最大のポイントが隠れてるんですけど、まず水気をしっかり拭くことはポイントなんですけど、ただ水気を拭くだけではなくって、結構こう表面が乾くまで乾燥させると極上の芋けんぴができるので、まあ、どうやって乾燥させるかというと、まずこうザルにあけました。そうしたらペーパーなどでしっかり水気を拭いてください。で、水気を拭いたら、こういうザルなどこう風通しの良さそうなものにまた広げてください。こういうふうにしっかりと水気を拭いて広げる。別にペーパーじゃなくても清潔な布巾でもいいと思うんですけど、まあ、とにかく水気をね、よく切って、お芋をね、こう乾燥させるということがポイントになります。ザルがこうないよっていう方は大きめのバットやお皿などでもいいんですけど、こういうまたこういうザルにね、戻してもいいですけど、風通しを良くしてなるべく早く乾燥させて、はい、そして広げます。で、まだ水分があるの分かりますか？ツヤツヤしてまだ水っぽい状態です。こうやってまたさらに丁寧に、ここをね、手を抜くとちょっとカリッとした、揚げ時間も長くなるしカリッとしにくくなるので、なるべくこのね、水分を飛ばすように心がけてください。なるべく薄く広げてね、ください。で、私は時間があるときは、天気がいいときはこのままお外に置いて風を通して乾かします。そうすると美味しくなるんですけど、急いでるよって方は、夏場だったら扇風機、ドライヤーとか、そういうちょっと風を当ててあげると早めに乾燥しますので、しっかり吹きつつ風を当てるという感じで乾燥させていってください。はい、このまま、まあ、最低1時間ぐらいこう乾かしてください。で、長い時間ほったらかしにして悪いことはないので、まあ、最低1時間ぐらいすると表面の水分が飛んでいきますので、そのままこう乾かしていただいて、揚げていきたいと思います。は
い、では早速揚げていきたいと思います。見てください、こう水分が上手に抜けて美味しそうになってきます。これで揚げます。で、フライパンで揚げていきます。広い方が早く水分が蒸発してカリッとして、重なる部分が少ない方が上手に検品ができると思うので、普通のフライパンで大丈夫です。だいたい1センチぐらい今油を入れています。ちょっと温めます。で、唐揚げとか天ぷらみたいに170度、180度になると、カリッとする前に焦げてしまうので、ケンピの場合は低温でじっくり揚げていくっていうのがポイントなので、ある程度こう油の表面がゆらゆらしてきたら、もうお芋入れていきます。大体2回ぐらいに分けて、欲張りすぎると揚げるのにまた逆に時間がかかってしまうので、今日の場合だと2回ぐらいに分けて揚げようかなと思います。そして油の中で平らになるように広げてください。優しくプチプチいう感じでいいですよ、最初は。で、コンロによってやっぱりこの火の入る強さが違ってくるので、後で動かすんですけれど、お芋を入れてすぐいじってしまうと柔らかくなるので、このまっすぐせっかくこう切りましたね、その切ったお芋が全部くにゃくにゃになってしまうので、今こう平らに広げました。そうするとある程度カリッと揚がるまでいじらないで大丈夫です。このままじっとカリカリになるのを待ってください。はい、今ちょうど5分経ちました。見てください、私5分間触ってないんですね。このままもうずいぶん水分が飛んで細くなってると思います。もうだいぶこう触ってもこうお芋がねじ出たりしない状態です。そうするともう触ってもいいので、こちらが強い火だったなと思ったらちょっとこう移動させて同じような感じで上がっていくのを確認してください。はい、ここからが芋けんぴ勝負の時間になります。一度に全部揚げてもいいんですけど、私の場合は順番に揚げていきます。で、細い方はもうこんな細いのです。カリカリで揚がってるんです。もうね、焦げてしまってはこのけんぴの甘みが抜けてしまうので、細くてカリッとしてきたなと思った。で、茶色に色づいてから揚げると、もう揚げた時には余熱で真っ黒になってしまうので、黄金色の黄金色のけんぴを作りたい場合は、もう触ってみて軽い感じになったら揚げていきます。ここまでこだわらなくても美味しいけんぴは皆さんできるんですけど、全部同じ色に揚げたい場合は、細い方カリッとしてきたなと、音がね変わってきます。最初はいっぱい泡が出てたと思うんですけど、見ていただくと泡もこう水分もね抜けてきて、音も変わってきてると思います。どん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 揚げていってください。きつね色になる手前で揚げるとちょうど余熱で美味しそうな揚げ色になります。10分ぐらいはね丁寧に揚げるといいですね。もうこのぐらいになると動かすとカサカサカサとちょっと上がってきてるような感じの音ありますか。そうすると最後はちょっと空気にこう触れさせてあげるとよりカラッと上がっていきます。で、この状態で同じような太さで切っていると、こんな1本ずつ取らなくてもある程度まとまって出すことができます。茶色くなるなっていう寸前、もうこれで揚げていきたいと思います。こんな真剣な顔なかなか私は見せないかもね。はい、見てください、この黄金色に揚がったさつまいもたち。はい、もうここまで来たら茶色になるまで慌てない、ささっと揚げていきます。はい、第1便揚がりました。綺麗に揚がりました。そしてこれ半分、あと半分揚げていきたいと思います。はい、全部揚げ終わりました。見てください、この黄金色。もうね、このままでも美味しいので、お砂糖絡めなくても美味しいんですよ。これ塩かけてパリッとして、どうですか、美味しい。じゃあけんぴ仕上げていきます。はい、では仕上げていきます。今揚げたフライパンね、フライパン油をほんの少し残してる感じ
全部洗って拭く必要はなくて、油が残っている方がくっつきにくいので、まずこうなんとなく油を別にして、そこから仕上げていきます。でお砂糖を入れます。でこれはもうお好みです。私はそんなにもうギトギト砂糖が絡まってるのは好きではないので、控えめなお砂糖の量です。もうたっぷりかかってる方がいいよっていう方は倍ぐらい入れてください。そして水を入れます。で水入れすぎるとベタベタになってカリッとしませんので、入れすぎないように注意してください。だいたい私は 100g のお芋に対して、大さじ1のお砂糖、小さじ半分ぐらいのお水というイメージです。でもう一つポイントがあって、今これ穀物酢なんです。お酢です。まあリンゴ酢やお好きなお酢でもいいんですけど、お酢をほんのちょっと入れてください。そうすると爽やかな甘みに変わると同時にくっつきにくくなるというミラクルを起こしてくれるので、お酢もちょっと入れます。入れすぎるとお酢臭くなってしまうので入れすぎは注意ですよ。で火をつけます。でポイントは絶対溶けるまで触らないということです。ここですぐいじってしまうと、まあ、あの結晶ができてしまって、まあ、そういう顕微もありますよね。ガザラザラしたよ。私はこう飴色に、飴キャラメルのような感じで絡まってるのが好きなので、いじらないでここが溶けるまでじっと待ってください。見えるかな、ちょっと茶色く飴色にほんのりなってきたですね。で泡もなくなってきたの分かります？火を一回止めます。ここからが勝負ですよ。これ火を入れすぎると苦くなってしまう、それも美味しいんですけど、ちょっとほんのりこう茶色くなってべっこう色になったなと思うタイミングで火を止めます。火をつけてるとどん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 焦げていきますので、慌てないでいいように飴色を確認したらお芋を入れます。そして菜箸の2本使いでこの飴を全体に絡めてください。まだ火はついてません。慌てちゃうからね、火はつかないですよ。で全体に絡めました。わかりますか？絡まった状態で、火はついてない状態でこう空気に触れさせてください。わかります？飴と同士がくっついてないの、うん。でこの状態の時にまだここの底に水分というか飴が残ってるなと思ったら、ほんのちょっとだけ火をつけてください。最後に水分を飛ばすというイメージです。これね、菜箸2つだとこうグッと刺して上から空気を入れられるので、空気を入れることによって飴と飴がくっついてるのを剥がしてくれるので、冷めた後もこうやってサラサラしたけんぴができて、極上のけんぴができるんです。全部くっついたらね、それは美味しいんですけど、せっかくなので空気に触れながら混ぜていってください。はい、で今下についている飴なくなったので火を止めて、空気を入れて、そうしたらバットに出していきたいと思います。はい、そしたらバットに入れます。素早く冷ますのがコツなので、バットに入れたらそのままにしないでほぐしていただいて、まあ、手でもいいしこういう菜箸を使って空気を、ね、入れるようにしてください。手で触ると熱いんです。私はもう素手でガンガンいっちゃうんですけど、である程度粗熱が取れて、もう手をしっかり洗って綺麗な状態だったら、もうこういうふうにほぐしていただいて、熱い状態が続くとくっつきやすいので、すぐ空気に触れてこうくっついてるところ、こういうの出てきたらこう剥がしてください。こういう感じでね、飴同士がこうやってくっついてるので、こう、はい、こんな感じで、まあ、ある程度くっつきがないよって確認したら、このまま冷ましたら完成です。はい、完成しました。粗熱も取れていい感じです。私この芋けんぴが大好きすぎて、20代の頃なんと毎日作ってたんです。そのぐらい思い入れのある芋けんぴなので、ぜひ皆さん作ってください。では盛り付けたいと思います。ちょっとその前に食べましょうかね。
素揚げした味とまた全然違う。噛みしめるともうさつまいもの香りとコクが出てきて、もうちょっと語りすぎちゃうのでやめたいと思います。じゃあ盛り付けます。